カエルペコペコミコピコペコ合わせてペコペコミピコピコペコひどい、はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回ご紹介するのはぬるダメだこれ、今回ご紹介するのはこちら、じゃじゃんとプレミアムバンダイ専用商品、エクシードモデルザクヘッドライティング&サウンドバストセットということでね、エクシードモデルザクヘッドっていうのは、ガチャガチャでね500円ガチャガチャで、出てます、頭部だけの、フィギュアなんですけれども、それのね、ちょっと胴体も合わせて、しかも、光って鳴るっていうねギミックを備えたプレミアムバンダイ限定品です。はい、こちらをね、ちょっと開封したいと思います。ではね、早速、段ボールから開封したいと思います。はい、一応ね段ボールから開封した状態がこちら。はい、かっけー、こういう感じでね、ヘッドにバスト、で多分目が光ってサウンドが鳴るっていうギミック付きらしいですね。まあ、つまみを回すと物合いが左右に稼働、稼働もするんだね。でスイッチを押すと物合いが発光し点灯音が再生、再度押すと消えますっていう感じですね。はい、で組み立て、組み立て図ですね。はい、はい、こういう感じで。では早速ね、まあどういう感じで入ってるか、ブリスターをちょっと見てみましょうかね。はい、ブリスターの状態はね、こういう感じですね。はい、いや結構ねやっぱ大きいね。まあ頭部がもうすでにガチャガチャのサイズと同じサイズなんでね、結構でかいんですよ。でそこにさらに、バストがねつくんでね、やっぱこう幅がやっぱでかいね。でブリスターは別に、ダクトとあと、シャアのね、体調器のアンテナ、こちらが付属しますね。はい、ではね早速、組み立てたいと思います。はい、ということでね、組み立て終わりました。ではね、見ていきたいと思います。こういう感じですね。いやでかい、もう手と比べればわかりますけど結構でかいです。これいやかっこいい、マジでやったね。うわーめかめかしいね。でまああのバックパックを今外してるんですけれども、まあ、普通はこうやってはまってる状態なんですけど、一応ね、ここにスイッチがあるんですよ。それはねバックパックを外さないとちょっと現れないんでね。で中に電池が、まあボタン電池がね3つ入ってる状態です。はい、でねここのスイッチを押すと、ギミックが作動するということでね。では、実際にスイッチを入れてみます。めっちゃかっけ、今の音をすっげー忠実に再現した音で、一応ここつまみがあるんですけれども、つまみを回すとこうね稼働します。まあちょっとねガリガリとね、ちょっとおもちゃ感が結構強いですけどね、ここら辺ちょっと高級感があって滑らかにスーっていく感じだったらよかったんですけど、ここら辺ちょっとねプラスチック感が強いですね。うわ眩しい、超眩しい。うわすっげえなこれ。で、もう一回ここボタンがあるんですよね、ここに黒いボタンが。これを押すとあのどうなんだっけ、あ消灯ですね。でもう一回押すと
げえ。うわ、まぶしい。どんだけ光量強いんだこれ。しかも紫でね、すっごいかっこいい。まあこのね、振り幅、モノアイのね、振り幅はそこまで広くないですね。うん、ここら辺の範囲が限界ですね。うわ、まぶしい。超まぶしい、これ。あれ、どこだっけ。なんかここか。全然違うとこ触ってた。消え方もね、すごいですね。なんかこう、徐々に消えていく感じですね。いや、すっげえ、かっけえ。これは本当ガンダム好きにはたまらない一品ですね。うん、いや、これはすごい。まあね、バックパックをね、はめるとこういう感じですね。はい。いや、すげえ。かっちょい、ちょっと眩しくて、ちょっと目がチカチカするぜ。はい、あぶね。はい、ということでね、今回はね、これまた、前回に続いて珍しくね、ガンダム、紹介させていただきました。まあ、こういう感じでね、まあドラゴンボールとかね、それ以外にもね、全然紹介していきますんでね。まあ、これを見てね、ぜひね、おー、いいじゃないと思ったら、いいねボタン、またチャンネル登録してない方がいましたらね、ぜひこの機会に、チャンネル登録をしていただければね、これからも続々とね、購入してきたフィギュアを紹介していきたいと思います。ということで、今回はこれにて終わりたいと思います。ご視聴どうもありがとうございました。